はい、こんにちは、小林邦弘です。今回は南アフリカ、ケープタウンからお届けいたします。アフリカ大陸のついに最南端でございます。一番の目的はね、私の取り組んでいるブランド、ウペポです。世界中の幸せを集めたセレクトショップでございます。こちらで取り扱えられるようなね、何か幸せを感じられるハッピーなものはないかなというところがメインでございます。その上でね、街歩きだとか、カフェとか、レストランとか、まあいろんなところでいろんな情報収集をしながらですね、何か新しいビジネスチャンスのヒント、こちらも合わせて収集したいというところになります。ぜひ最後までお付き合いください。このチャンネルは私小林邦弘が月に1回世界一周しながら現地で見たこと、学んだこと、こういったことを旅やビジネスを切り口にご紹介しているチャンネルです。世界に興味あるよとか、世界のリアル知りたいという方いらっしゃったらぜひ、ポチッと、チャンネル登録いただけると嬉しいです。よろしくお願いします。それでは、スタートです。はい、今ですね、見えますか？真正面。そう、ケープタウンの象徴とも言うべきテーブルマウンテンになりますが、一つコスメティックブランドの会社さんへ今向かっております。きっかけはですね、昨日泊まってたホテルのシャンプーとかボディーソープがね、ちょうどそこの会社さんのもので、すっごい良かったんですよね。一目惚れです。ですのでつい思いついてですね、その会社さんへ突撃しようというような次第です。先にアポイントは取ってるかというとですね、会ってないような感じですね。電話はしました。電話はして行くからねというふうなことは言ってあるんですが、実際に担当者さんがいらっしゃるかどうかはですね、ちょっとわかりません。わからないんですが、でもやっぱり現地にね、来てるからこそのこういう新しい発見とかね、ライブ感覚っていうのはやっぱりビジネスしてる中ですごい大切にしたいんでね。今から、まあ実際に行ってどんな商品があるか、まあ自分用にもね、ちょっと持って帰れたら持って帰りたいなというような形で向かっている次第でございます。どんな結果になるかは分かりません。ただやっぱ行ってみないとね、何も始まらないんでね、そんなイメージで向かっております。さあ着きました。ここはね、ケープタウンのちょっと郊外の工業エリアですね。ちょっと初対面なんで中まで撮っていいかどうかは分かりませんので、あらかじめご容赦ください。Soaps. Uh-huh. Soap, shampoo. So we have 21 fragrances. We usually tailor it when we sell it in different countries. What is the motto? What is the philosophy of your brand? It's kind to you, kind to nature. Uh-huh. So no product from, vegan. From South African origin. Everything from South Africa. Uh-huh. No testing on animals, all vegan. Beauty without cruelty is our main.アポなし突撃でしたが、無事電話でね、お話しした女性ともお会いできて、いろいろ説明いただいて、非常に僕もそのおかげでね、クリアにイメージできました。やっぱり、なんだろうな、ウェブサイトとかメール見てると、やっぱちょっとピンとこないところがあるんですけど、お話伺うと、ああ、そういうことというので、よりビジネスアイデアのやっぱイメージが膨らむんですよね。そういうわけで、やっぱ現地来てね、突撃して、よかったなというところです。もちろんね、だからといってそれがすぐビジネスになるわけじゃないですよ。ではあるんですが、やっぱり来たことによって、より、現地側の持ってるポテンシャルっていうのを引き出せるオプションがね、自分の中で広がりますんで、今日得た情報、まあ、あと一部は自分用に購入もしたんで、自分でね、実際使ってみたりしながら、アイデア考えていこうというふうに思います。さて、ちょっと疲れましたんで、次は休憩かな。コーヒーショップ行きましょう。カフェ行きましょうね。さあ今ケープタウンの中心部ですけどね、景色だけ見ればね美しいんですけど、くれぐれもね、もしこの私の動画を見てね、まあケープタウン歩いてみたい行ってみたいと思っても、くれぐれもね本当自己責任でお願いします。南アフリカっていうとね、やっぱヨハネスブルグが危険っていうふうに言われてますけど、どっちだったかな、殺人率かな、強盗率かな、どっちかはね、ケープタウンの方が上なんですよね、実は。なので、やっぱり、
出歩きはね、本当最低限がいいですし、特にやっぱりコロナでね、いろいろ、まあロックダウンから戻ってきてますけど、南アフリカも。とはいえ、やっぱ失業率もね、やっぱそこそこ高いんで、くれぐれも本当、気をつけてくださいというところはね、やっぱちゃんとお話ししておかないと、なんかもし僕の動画見てね、自由に出歩きできるんだこの国って思われてしまうと、ちょっとそこは心苦しいので、決してそうではないというのは、しつこいですが、ぜひ念のためご認識の上でね、まあ、僕の動画をお楽しみいただければというところですね。なので私もこの先もちろん歩くところはね、歩いたりしますけど、本当最低限で、なんでしょう、カメラがその分ね、ブレブレになっちゃったら申し訳ないんですけど、ある程度危機管理した上でね、当然活動してるという形です。若干ね、今なんかね、天気いいんで暑いんですけど、やっぱり窓もね、あんまり開けるとやっぱり怖いです、正直言って。なのでこれぐらいならまあギリかなっていうところの、開けて空気をね、一応入れ替えてると、まあね、コロナもあるんでね、というような形でございます。そう、だからここばっかりはね、今回南アフリカ来ても思いましたけど、まあ周りのいろんな方からも当然来たらね、僕も情報収集するわけですよ。最新の治安状況はどうかな、そういうの知らないで活動する無知ほどね、怖いことっていうのはやっぱりないんで、やっぱりリスクはリスクっていうので、ちゃんと認識した上で活動するっていうのはとても大切だと思いますので、やっぱり聞く限り今もそんなに変わらないという状況、いろいろ周りからは聞きましたので、やっぱり油断しないでね、ケープタウンでの時間過ごしていこうというふうに思ってる次第ですね。さて、もうすぐお目当てのカフェに到着するところですかね。ちなみにね、今向かってるのはトゥルースコーヒーというコーヒーショップで、何のウェブサイトだったか忘れちゃいましたけど、世界でもなんか素敵なカフェトップ10か何かにもランクインしてるですね、そういうお店ですね。そこでちょっと、いや結構移動も過酷だったんで、一息つこうかなというところですね。さあ到着いたしました。こちらの歴史を感じる店内です。あ、でもなんか前来た時とちょっと変わったね。こういうほら昔ながらのその何コーヒーの機械とかが置かれてたりね。ここであれなんだ、今パンも売ってるんだ。 Hello, one person. Good. Payment for one. Yes. Yeah, I have that one. OK.久しぶりに来ましたけど、素敵だな、ここは。ね、こんな感じの店内。そう、お持ち帰り用のね、コーヒー豆なんかも売ってたりするんで、ローストもね、してくれたりしますけど。ちょっと中、お散歩してみましょうか。ほんとね、昔ながらの雰囲気が残ってるんですよね。もう一度、私は何をしてるのか。そう、こういう、なんだろう、僕もコーヒーのプロじゃないから、何っていう表現していいか分かんないんだけど。ハロー。すごい雰囲気あるお店ですよね。トゥルースコーヒーです。でここにグッズとかも売ってると、豆とかね。結構来たらしょっちゅう買って帰ってたな。今日はちょっと売り上げは買わない予定ですが、
そんな店内でございます。さて私はですねちょっと疲れたんで甘いものですね、キャラメルチーズケーキとそしてカフェラテじゃなかったフラットホワイトいただきます。あ、ちょっとあれかなカメラ動かしちゃおうかな。いわゆるラテアートみたいな感じですよね。こうかな。そのフラットホワイトとねキャラメルチーズケーキでちょっとおやつタイムというような形ですね。まずコーヒーいただきましょう。はあ、疲れたな今日も。美味しい、とても美味しい。ここはあの本当雰囲気だけじゃないから本当にコーヒーも美味しい場所です。そしてちょっとやばい、甘いもんこんな食べていいのかなと思いつつキャラメルチーズケーキ。なんかやっぱ疲れてる時は糖分欲しがりますね。いや本当僕普通はね普通はだいたい世界一周するのってだいたい20日間ぐらいなんですよ。で今回15日で世界一周するんですよね。でもいろいろ計算するとだいたい消化してるアポイントっていつもと同じぐらいなんですよ。ってことはいつもどんだけサボってんだって話なんですけど、やっぱね今日本出て10日もまだ経ってないのか、まだ1週間ちょっとなんだ。いや濃厚だな。いややっぱちょっと疲れてきましたね年のせいかもしれないですけど、でもそんな時ね本当トゥルースコーヒー、こういう美味しいコーヒーね、やっぱり僕にとってはね本当疲れを取ってくれる一つなんで、いい時間ですね。特にやっぱこのカフェの雰囲気が、僕も世界中いろんなカフェ行きましたけど、なかなかなんだろう、こうクラシックじゃないな、でも古き良き時代をね体現してるカフェっていうのは意外とないんですよね。だからこのカフェがね評価高いのもなんとなく分かりますし、僕もケープタウンステイしてたらやっぱ1回はねどうしても来てみたいです。来たい場所ですね。ほんとここの豆とかすごい美味しいんで、もしねほんと来られる機会ある方いらっしゃったらトゥルースコーヒーいかがでしょうか。少しゆっくりできました。一回ちょっとホテル帰ってね仕事整理して、その後は夜ご飯ですね。行きましょう。そうだ、夜ご飯までまだちょっとだけ時間があるんでお散歩しましょうか。念のため申し上げますが、最新の注意を払うことはとても大切です。ここは南アフリカケープタウンでございますので、そういう場所だということはあらかじめねご認識ください。ここまだあるんだ、このアフリカ雑貨の店といえばいいの。うわぁ懐かしいな。絶対ウペポで売れるようなものじゃないのは分かってんですけど、昔ね、本当昔話になるんですけど、NHK さんのね、その世界は欲しいものにあふれてるでロンドンでロケしたんですよ。でその時コーディネーターさんって言って、そのロケを同行するね、いろいろ撮影許可とか取ったりされる方ってのがいらっしゃるんですけど、その方がなんかアフリカのお面マニアで、
このお面は何族、あれは何族って全部説明してくれてね。こういうお店見てるとそういうことちょっと思い出した。そうそうそう。ハロー。ハロー、ウェルカム。グッド、ワオ。Feel free. It's all from South Africa. Yes, different village. What price do you? I sell you the whole shop. Really? Yeah, one container, put one container, I sell you the whole shop. It's not very expensive. Yeah. Whole shop. $1.2 million. The whole shop I sell to you, $1.2 million. Yes. You take it to China. Japan. Oh, Japan, yes, Japan. From Japan? Yes. This is good. Buy all these for you. Okay. 2 million. そう、こういうお面も、そのアフリカの何族とか何族、まあ何人っていう表現の方がいいのかな。それによって違うんですって。そんなことをこういうの見てると思い出しますよね。This is also handcraft. Yes. All this local. Ah.Until what time you do? We close. We close at 6. Okay, I will be back. 6:30. Okay. Yeah. Thank you very much. Okay, thank you. See you soon. See you soon. Thank you. Sneak to buy your everything. Okay. そう、本当。嫌いじゃないです、こういうの。そしてね、ここは知ってるかな、ご存知かな、ボカープって言われるエリアですよね。すごいカラフルな街並みが特徴の場所ですね。なんか細かい歴史は僕よく知らないんですけど、昔だから結局白人社会に対抗してアジア系とかね、アフリカ系がカラフルな家を建てたとかなんとかとか言われてますけど、本当のところは分からないです。ハロー、ポリション、サービス。Okay. 200 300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  300 200 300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  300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  そんなボカープです。これちょうどね、近くにモスクがあるんで、流れてきてるミュージックっていうか、これコーランだっけ、聞こえてるかな。でもすごいこういうカラフルですよね。アートスタジオもあるんだ。仕事になるとは思えないんだけど、素敵だね。いかんせんね、日本まで持って帰れないからな。うん、まあそんなところでね、もうちょっとしたら夕ご飯食べ行きましょうか。さあ、夕食の時間です。今日はですね、私がケープタウン滞在中、まあ、よく通ってた日本料理屋さんでね、藤山さんというレストランがあるんですが、そちらへ参りたいと思います。久しぶり、一週間ちょっとぶりのね、日本食、結構楽しみです。参りましょう。ただね、ここは本当ケープタウンですから、外歩きは本当最低限の距離と時間です。なので、念のため駆け足で行きます。よいしょ。着いた。
当然ね、ピンポン押さないと入れないんです。上に出てた藤山さんですね。藤原さんという日本人の方がシェフをやられてらっしゃってて、僕もこのお店通って10年ちょっとです。はい、グッドイブニング。I have a reservation. Thank you. Oh. ああ、久しぶりに来たよ。こんばんは。いや、やっぱりそうかなと思ったんですよね。でも覚えてます藤原さん、本当ご無沙汰してます。あの、最後の方、なんか魚じゃなくて、お花。お花って言われてた。そうなんです。最近僕、あれ、藤原さんカメラ回してごめんなさい。今、YouTuber やってる。あ、わかりました、昨日お電話で。うん、いや、確かに最後、花やってたって言われてたよなぁ。魚、それ、魚最初やってて、最後は、プロティアかなんか。そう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 、ステレンボッシュの方する。そう、言われてたから、確か魚って最初は魚だったよなぁと思って。いや、本当ご無沙汰してます。僕もだから南アフリカどれぐらいだろう。3年ぶりぐらいですか。もうだいぶなんじゃないですか。こっち側。まあ確かにお花やってからケープタウンよりステレンボッシュの方にやっぱステレンボッシュが増えちゃったんで。そうなんですよ。いやでも今日たまたま本当ケープタウン滞在できたんで、めっちゃ楽しみにしてました。休業されたらどうしようと思って。いつやめようかなと思って。いや、そんなこと言わないでくださいよ。いや、でもだって一時ほらケープタウンの港で魚持ってきて藤原さんに電話してすいません、ちょっと冷凍庫に入れてくださいで、いろいろほらその魚で試し料理っていうか、いろいろ作っていただいたり。いや、すいません、本当今日お邪魔します。どこ座ればいいですか。ありがとうございます。すいません。いや、久しぶりだ。お任せでいいですか、また。はい。適当に見繕っていただいて、はい、よろしくお願いします。とりあえずビールですかね。ビールは何がいいですか。何がありますか。キリン札幌、それからローカルのビール、ウィントフックありますか。じゃあウィントフックで、ラガーとドラフト、ラガーでお願いします。うわー、藤山さん嬉しい。誰かが出したのから拡散して、ソーシャルメディアです。ソーシャルメディアですか。うん、フェイスブックでバッとザーッと忙しくて、ところが今まで来てないお客さん来て、はい、だ中国人がやってる店と同じような発想で来るから。いや、なるほど。大変でしたけどね。もう本当に、いや、今ケープタウンで日本人がやってる店ってもう数軒ですもんね。もう生き残れなかったんじゃないですか。ですよね。本当にウィントフックです。レストランだけじゃなくてあちこちがやっぱり相当行っちゃいましたね。いやいやいや、本当大変だと思いますよ。だってここ物価すごいですもん。どうもです、いただきます。ご無沙汰してます。でもウーバー乗ってても、大体君どこの国っていうと、今日も乗っててもジンバブエ、マラウイ、あとカメルーンって言いましたね。あ、カメルーン。やっぱり外国人労働者、この国はあれですよね、労働者問題、労働者の数はいるわけですよね。だから逆に労働者多すぎて、多すぎて困るわけですよね。それでこのコロナでガッツリ落ちてるから失業率が 40% 超えたりするから。今治安どうですか。正直言って、あんまりこんなこと言っちゃダメだけど、もう本人たちも悪いっていうのは分かってるけど、それこそ死に物狂いですよね。ですよね。ゴミ漁りもすごいし。ああ、してました、してました。もうそのいいとか悪いとか言ってるだけじゃないんですよ。いや、そりゃそうでしょ。これだけ仕事がない上に物価が上がったらそうなっちゃいますよね。やっぱり今あれ、ケープタウンってヨハネスブルグと比べてもあれですよね、殺人率か強盗率かなんか高いですよね、こっちの方が。殺人率とかいうのが、なぜ殺人率が高いかっていうと、はい、
ケープタウンの町じゃないんですか。あ、郊外のスラムの方ですか。そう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 。ああ、なるほど。あっちの方が高いから全体のあれが高くなっちゃう。なるほどなるほど。だからよく勘違いされるだけで、じゃあ街中はめちゃくちゃ危ないかっていうと、全然ヨハネとかから比べればケープタウンはまだ安全な方ですよ。そりゃ天と地とかくらい違いますよ。まあ確かに。ただ危ないとこもあるのに、その安全だからってうろうろするから僕らでも行かないとこ入り込んじゃうっていうパターンが多い。やっぱ油断大敵ですか。そう、僕らでも行かないのがこう、いやられた真っ昼間やつどこまで行ったら、お前そんなとこ一人で歩くなよっていうですよね。その辺はやっぱり何でしょう、油断大敵ですよね。本当リスクをちゃんと分かってるか分かってないか、ね、分かってないか。今ケープタウンって日本人どうですか、いますか。観光客はさすがにまだいないですよね。うん、観光はまだ全然ダメですよね。出張者とかは少しずつ戻ってきてます。あ、ただコロナの影響で結構何て言うんですか、インターネットでリモートワークですか。ああ、ズームとかですよね。うん、そういう風な感じに切り替えたもんで。なるほど。無理して来る必要がなくなったっていう人結構いますよね。あ、お通しですね。いただきます。おいしい。うわー、日本の味ですね。日本の味ですね。いや、アフリカとかずっと回ってるとやっぱ肉料理ばっかりになるじゃないですか。そう、肉がケープだと魚だけど結構脂っこいんですよね。そうなんですよ。もうみんなやっぱり胃が持たれるって。これインド洋のやつですか、マグロ。そうです。へえ。ちょっと小さめのやつですね。だから はい、柔らかい食べやすいマグロですね。なるほど。あれ、お醤油いただいてもいいですか。とんでもないです。めっちゃうまそう。え、この白身なんですか。それはポークって言って日本でいう筋肉じゃないですかね。はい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 。いやー、刺身超久しぶりです、本当。ありがとうございます。色がね、落ちかけてるけど味はいいんで。はい。まあ、カメラで撮ったら結構きれいに見えるでしょ。そんなこと言わないですよ。美味しそうですよ、十分。いただきます。どうぞ。日本人とかマグロご存知の通り、ほら色が変わってきてるのが美味しいって言うじゃない。ああ。あ、味美味しいですよって言えば聞くけど、あれですね、見た目と違って意外とあっさりしてるんですね。そう、だから濃くない油なんです。確かに美味しい。でも柔らかくて味はすごい味のはずなんですよ。深みがあります、はい、へえ。これ何の煮付けですか。これはカブトに行けばいいですか。はい、あ、ヒラマサ。ヒラマサの、あー、そっか、こっちはイエローテイルって言ったらブリじゃないんですね。ヒラマサの方はブリなんです。あ、インド洋側。はい、でこっちの方はヒラマサなんです。だから頭がブリはこう丸くなるじゃない。はい、でこれ見ての通りこうとんがっちゃう。ああ、今や本当なんですか、南側の南半球のヒラマサが結構ヨーロッパとかドバイに、あ、やっぱここも出してますよね。でそうすると日本のブリは絶対値段で勝てないんですよ。でもヒラマサとブリとはご存知の通り油の乗り方が変わりますよ、ね、全然違いますよ、はい、ただなんでしょう、あんまり言っちゃいけないですけど分かんないんですよね。分かんない。ヒラマサはね、いい時のやつになると、はい、皮と身の間にサーッと油が来るんですよ。ああ、そうなんですか、はい、だからびっくりするくらいに包丁を皮引こうと思ったらスッと抜けちゃうんです。へえ。でもその時って気をつけないとすぐその独特の臭みが出ちゃう。ああ、なるほど。その代わりうまいですよね、本当にいい時期のやつは。ああ、うまっ。バタバタ。素晴らしい。いいことです。ありがとうございます。天ぷらっす。
しめじ、はい、今日はしめじがあったんで、しめじってこれどこで取れるの？輸入じゃないかな。あ、輸入ですよね、やっぱり中華食材店で売ったから。へえ、ありがとうございます。いただきます。いいね、ほんと日本料理最高っす。しめじ。美味しい。全然ベトベトしてない。さすが。さすが藤山さん。次はね、ちょっとこれは黒マグロみたいな。寿司だ。これは黒マグロ。こう投げて、あれ違うな、これ。うまそう。ありがとうございます。いただきます。どうぞ。はあ、寿司ですよ、寿司。しかも、あれですよ。ちゃんとした日本料理屋だから、酢飯ですよ、酢飯。いただきます。おいしい。海外でね、ほんと安心して食べられる日本料理屋さんってやっぱ藤山さん含めて本当僕の中では限られてて、はあ、いいですね。さて行きますか。藤山さん本当ありがとうございました。どうもこちらこそ。またよろしくお願いします。美味しかったですめっちゃいやー久しぶりの日本食本当良かったです本当にありがとうございました。また来ます。ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあさようなら。元気でね。はい。ちゃんと僕の、Please follow my YouTube。おや。Thank you very much. Thank you. ありがとうございました。Thank you. Bye bye. いやー、ほんとね、楽しい時間でした。藤原さん、ね。本当元気そうで、僕もあの藤山レストランにね戻ってこれて本当嬉しかったです。なんか僕のタイトスケジュールはねまだ続くんですけれども、本当元気をもらった感じですね。結構疲れてたんですけど、かなり英気を養ったという感じです。あと最後にね、女の子たちから声かけられて、あの人にね、日本人と多分アメリカの人なのかな、アメリカ人のハーフの子がいらっしゃったんですけど、サンフランシスコから来てるって言ってたね、インターンで。いいなぁ、ケープタウンでインターンとか。もうちょっと若ければってとこですかね。まあそんなわけで、いろいろね、貴重な情報も仕入れたり、楽しい夜でございました。明日も頑張りましょう。はい、どうもおはようございます。ケープタウン2日目の朝を迎えました。今日はね、これからまあ観光スポットとしても知られる、ウォーターフロントの方にですね、行ってみたいと思います。まあウォーターフロントの中いろんなショップがありますのでね、その中で何かヒントになるもの、ウペポでね取り扱えそうなもの見つけられればなというところですがね、どうなりますかね。というわけで出発いたします。はい、というわけでウォーターフロントにやってまいりました。とはいうものの、正直言って今自分がどこいるかよく分かってないっていうのが本音で、なんかあれだな、久しく来てないうちにちょっと雰囲気が変わりましたかね。とりあえず歩いてみましょうか。ちなみに今使ったウーバーの運転手さんはソマリア人でしたね。なのでいろいろ聞くととか、今回ケープタウンでウーバー使ってても、ジンバブエがいて、マラウイ、カメルーン、ソマリアか。やっぱあれだね、南アフリカに、ケープタウンに、
アフリカのいろんな国の人が働きに来るということですね。まあ、そう考えるとやっぱあれだよね。この国はアフリカをリードする一つの国ですね。うわー眩しいな。眩しいけど海に出れば、近くに出ればあれかな。だいたい自分がどこいるかわかるかな。あれこれガチのウォーターフロントじゃないかな。ガチの。こっちかな。道に迷った。昔はね、ウォーターフロントのこの檻の中だけが安全っていうふうに言われてね、それ以外はとても危ないよって言われたりもしたんですけど、あら、どこだ。ちょっと探そう。なんかやっと街っぽいところには来た感じですかね。ターキッシュレストラン。本当塩の香りがでも気持ちいいね。ここはあーやっと分かった。自分がどこいるか。あ、こっち側に来てたのか。ようやく自分がどこいるか分かりました。ね、本当に海ですからね。カモメか何か分からないけど、やっぱり鳥の鳴き声とかね。そうだ、こっち側も逆光ですけど、ちょうどねさっき歩いててもドックで漁船らしき船が修理とかメンテナンスしててね、よくよく見ると韓国の船だったりとか。ああそっか、韓国の水産業もここでやってるんだと思いながらちょっと眺めてましたけど、だんだんあれだね、中心部の方に向きましたね。ウォーターフロントの海。いやー、ここの雰囲気はいいなー。やっぱりなんだろう、アフリカらしくないというか、この置物はどうやって持って帰るんだろう。そうそう、このチェスは見覚えあるな。本当静かな朝ですね。ああもう大丈夫です。もう自分がどこいるか分かりました。このレストランは前政府関係の人と一緒にご飯食べたことあるな。なるほど、と戻ってまいりました。言葉にならない景色ですね。南アフリカ、ちょっと入ってみようかな。なんかあれですよね、南アフリカって他のアフリカの国と比べるとそこまでなんだろう、ケバケバしさがない感じが僕はするんですよね。落ち着いた色合いっていうか、なんて言ってる矢先に派手なものがありますけど、そうでもないか、やっぱ派手か。うん、地球って面白いかな。食器か、器ってやっぱりこれあれなのかな、ちゃんと南アフリカで作ってんのかな。もしね作ってたら
ね、なんかそういうハンドクラフトの方とかいらっしゃったらね、面白いなっていう感じはするんですけどね。こういうのが1枚あるだけでなんか旅感感じません？ペポで使えないかな。こっち系になるだな、急に。まあ、でも、あれかな、ブランケットとかなら使えるかな。まあ、本当、つくづく問題は、これらが本当に南アフリカで作ってるんだろうかってところになるんですけどね。ですけど。子供用なんかもいいよね。子供用なんかも。そっか、やっぱりカラフルだな。なるほど、次行ってみましょうか。もうすぐあれですね、ショッピングの中心地ですね。あー、この辺の店とかも懐かしい。あ、その次かな。そうそうそう、ケープユニオンマーケットね、マートか。なんか2019年にね、南アフリカで NHK さんの世界は欲しいものにあふれてるのロケやった時に、カメラマンの方がズボンを買いたいって言ってみんなで探しに行って、ここなら安いって買った記憶が確かありましたけど、そんなこと言っていいのかな。まあいっか、もう時効だよね。はっ。そんなわけで、この辺がですね、そのショッピングの中心エリアというようなところですね。ビクトリアワークですね。よいしょ。そう、中はショッピングセンターになってるんですけど、とりあえずどうしよう。中見てみましょうか。ね、あ、ちょうどここにあったね。そう、ビクトリアワーク。ここに来るつもりだったのに、なんか僕はウーバーのあれかな、インプットを間違えたから変なとこ連れてかれちゃったのかな。朝ね、9時ぐらいから営業してるはずなんで、もうこの時間なら普通にやってるような気がしますね。ああ、クリスミンフリークがドーナツ、いい匂いするな、めっちゃ。とりあえずここ来たら、まずどうしてもまず行きたいのはあれですね、スーパーマーケットのウルワースかな。結構スーパーマーケットって侮れなくて、意外とニッチなね、コスメティックグッズとか置いてたりするんですよね。どうしてもスーパーマーケットというとね、日本の大手スーパーのイメージがあるんですけど、なんでなんだろうな、海外の方が意外とニッチなの置いてるんですよね。まあまあ、ね、有名なファストファッションとか含めて、だいたいここ来れば一通りあるっていうような場所ですよね。さて探すか。いいのつけましたよ、こういうの。メイドイン SA ですね、サウスアフリカ。あ、そうそう、こういうクッションとかね、いいな。ちょっとこのブランドを後で連絡取ってみようかな。ね、やっぱりあるね、こういうブランド、メイドイン SA。 これなんかも面白い。 So everything you are collecting from many South African craftsmen and crafts? Yes. Oh, interesting. I was telling my colleague now that...いいね。ああ、すげえ、これ欲しい。このギフトボックス。
キングプロティアだ。いくつかね、ありましたよ、面白いブランド。ちょっと全部メモっといたんで、後でパソコンを開けて調べてみよう。そう、やっぱこういうところがあると本当見つけやすくていいですね。アフリカンキュリオリティね。ちょっとお土産屋商が強いかな。そっかそっか、ちょっと今ワクワクするブランドいくつか見つけちゃいました。やっぱり街歩きって重要ですね。あ、そしてついにありました、お目当てのウールアースです。ちょっとこの中はね、多分撮影できないんでね、マーケット行ってみましょう。はい、店舗見てまいりました。もともと探そうと思ってたコスメティック関係に関してはあれですね、 PB 品がめっちゃ多いですね。やっぱりあれなんだ、日本と一緒なのかな。ほとんどが PB 品だったんで、あんまり正直言って収穫はなかったっていうのは本音なんですが、ちょっと驚きがあって、まあ日本食材でね、醤油はまあどこ行っても結構見つけるんですけど、なんと豆腐ありましたよ、豆腐。ちなみにどっから買った、アメリカから輸入してましたね。豆腐か、豆腐文化って来るのかな、意外でしたね。豆腐なんだ。しかもそう、日本の某社のものなんですけど、なんかパッケージングに入って、だから多分あれでしょ、保冷状態とかで長持ちするような形になってんだろうなと思ったんですけど、まあ確かにヘルシーとかそういう観点で豆腐文化がまあ来ても不思議じゃないのかもしれないんですが、ね、意外なところに発見があったって感じですね。はい、まあそんなところでちょっと随分歩いたんで、お茶しましょうかね。休憩しましょう。あ、出た、マグ&ビーン。南アフリカといえばマグ&ビーン。僕ここでよく朝ごはんとかも食べたりしますけど、あ、久しぶりに行ってみましょう。ハロー、ワンピープ。ワン、インサイド、アウトサイド。インサイド。ああ、インサイド。ちょっとお店の雰囲気ご紹介するとこういう感じですが、外にテラスもあるみたいですけど、今日は気分的になかったな。ちなみにそうだ、今日はねお茶しかしないんですけど、とコーヒーから始まってね、ブレックファースト。ここのエッグベネディクトとか僕好きですね、結構よく食べます。そう、このエリアでいうと、そうか、ケープタウンの、ね、空港にもあるんだよね、マグ&ビーン。だから朝早い便とかの時は大体空港ついてマグ&ビーンで食べるのが多いですね。そう、もう典型的ですけどハンバーガーとかね。あと何あるんだろう、あんまり詳しくは知らないんだけど、実はそれぐらいしか。Oh, thank you very much. Yes, is it? Want something to eat? Ah, no, fine. Thank you. さあ、コーヒーが来ました。なんかやっぱりあれでしたね、来てみたらいろいろ知らないブランドね、日本にも全く知られてないようなブランドいろいろ見つけられたんで、収穫大きかったですね。例えばなんだろう、さっきウールワースのスーパーで豆腐売ってるの見ましたけど、これなんかがやっぱり海外ビジネスの結構面白いところで、もともと僕は違う目的で来てるんですよ、違う目的で来てるんですけど、来ていろいろ街を歩いたり探してる中で違う発見に出会えてね、でそこからね意外とビジネスってなるんですよね。じゃあ適当に街歩きすりゃいいじゃないかって、そんなわけじゃないんですよね。やっぱりね、最初はある程度明確な目的がないと、あくまで僕の経験則ですよ、明確な目的、非常に理にかなった趣旨目的がないと、やっぱりその先のビジネスチャンスとか発見にはならないことっていうのはやっぱすごい多いです。
で、その意味で言えば今回はね、まずはウペポでコスメティック、これはこれでね結構ウペポでも使えそうなブランドいくつか実は見つけました。今日後で本当ホテル帰ったりしてね、パソコン開いて連絡取ってみようと思うんですけど、でもそれ以外にも例えば豆腐って面白いな、豆腐文化来るかな、アフリカで。だってほら、例えばタクシーのね、ウーバーの運転手さんが何マラウイだ、ジンバブエだ、ソマリアだ、カメルーンだとかって言いましたけど、それぐらいやっぱ南アフリカを起点としてアフリカ大陸っていうのはやっぱ繋がってるわけで、もちろんあれですよ、経済格差はすごいですよ、経済格差はすごいですけど、やっぱりね、ここから新しいトレンドが生まれても何ら不思議じゃないわけですよね。だからまあそのウーバーの運転手がウールワースで見るかって言われればそれは当然何とも言えないところあるんですが、とはいえね、そうやって他のアフリカから来た人が、こういうものがあるんだ、ケープタウンで豆腐が流行ってて私の国でも食べたいなみたいな感じになることっていうのはゼロではないんで、というのもあるし、まあ、いろんな切り口ですよね。そういうのが発見できたのはね、あの限られた時間ではあるんですけど、街歩きしてて本当楽しいですね。やっぱやめられないあとね、昨日藤山レストランでね、藤原さんからもいろいろ南アフリカの実態聞いたし、で行くとそこでね、アメリカのインターンの女の子たちと出会って、教育含めてインターンで南アフリカ志向するんだとかね、いろんな人の動きとか、まあその何、今ねコロナでね、人が動くとウイルス動くとか言われますけど、人が動くとやっぱりビジネスのトレンドもね一緒にその動いてる人が持ち帰るので、ああこの国がこんな風にあの国とつながってるんだっていうのが見えてくるとね、まあいろいろ面白いその先があるんじゃないかなというふうに思います。まあこうやってね、あの YouTube でお見せするのは一部なんですけど、まあ僕あのいつもね動画の最後でご紹介している LINE アカウントとかね、その辺でももうちょっとこの辺は掘り下げたりしてるので、まあご興味あればご覧いただければってとこですね。さあちょっと休憩したらね、もうちょっと歩いて帰りましょうか。いやー、マグ&ビーン久しぶりに来れて嬉しいな。さてそんなわけで戻りますか。あ、そうだ、本当ね、このウォーターフロント今ご覧いただいているようにね、あのテラス席のレストランがいっぱいあってね、カリブだ。ここ行ったことあります。行ったことあります。懐かしい。本当、なんだろう。まあ、ランチ時もそうだし、夏場になるとね、夕暮れも遅いんで、気持ちいい時間をですね、過ごせる場所です。ちなみにそうだ、せっかく今、サウスアフリカンダイリングの話したからお話しすると、今回僕はね、食さなかったですけど、やっぱ南アフリカ来たら、ぜひ、オーストリッチのステーキはね、ぜひ食べてみていただければな、というところですかね。すごいね、あっさりしてて食べやすいと思いますよ。ぜひオーストリッチのステーキね、南アフリカ名物ということで、そうだ、せっかくだから触れておきましょうかね。いやー、いい景色ですよね、ほんと。ここはね、まあ観光施設に近いような感じですけど、昔からね、日本の遠洋漁業なんかもね、ここケープタウンをベースにしてね、それが日本の食卓に並んでるわけですよね。すごい随分遠くに来た気分にはなるんですが、まあやっぱそういうこととか考えると、意外とケープタウンと日本はね、やっぱ繋がってるなというのもちょっと感じたりもしますが、ね、今回はアフリカ大陸をね、どんどん縦断してきて、
最終的にこのケープタウンにたどり着いたわけですが、ね、また例によってはちゃめちゃ道中だったんですけど、その最後にね、アフリカ大陸の最南端でこんな素晴らしい景色がね待ってたというか、こんな素晴らしい景色に出会えたというとですね、やっぱり嬉しいですね。そう、最後に言いますけど、一番向こうに見える山、あれがですね、かの有名なテーブルマウンテンですね。もう何十回もテーブルマウンテン見たことは見てるのに、一回も登ったことないですそう、なかなかね行く余裕がなくてね。ちなみにこれがこっちに見える丘があれかな、シグナルヒルになるのかな。それもね行ったことないからよくわかんないというのは僕の本音ですけど、そうそう、旅系でも非観光のね、僕旅系 YouTuber なんで、その辺はご容赦いただければというところですね。またあれかな、メンバーシップでこの辺のケープタウンの情報とかもいろいろ伝えていきますかね。多分ね、あの皆さんにも知っていただきたい内容だったりもすると思うので、ね、おすすめグルメ情報とかいろいろカフェとかね載せとこうというふうに思います。さあ、僕はねこの次はいよいよまた大西洋今度縦断して、さらに南半球から北半球行って一気に北米まで行くんですよ。ね、その模様はまたその先の動画でご紹介できればと思いますが、南アフリカ出発しましょうか。はい。はい、南アフリカケープタウン編、最後までご覧いただきましてありがとうございました。また例によってちょっとでも参考になることありましたら、いいねとですね、チャンネル登録をポチッと押していただけると嬉しいです。よろしくお願いします。そして私小林邦弘の2冊目の本のご紹介です。8月5日発売、集英社インターナショナル新書より鉄道ビジネスから世界を読むです。まあ、今回もお伝えしているような世界のリアル、時にね複雑な時もあるのですが、それを鉄道ビジネスを切り口にして分かりやすくまとめたものになっております。よろしければお近くの書店、もしくは概要欄に Amazon のリンク貼っておりますので、ネット書店等で手に取っていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。そして私小林邦弘の新しいブランド、ウペポのご紹介です。ウペポ、スワヒリ語で風という意味になります。世界中の幸せを集めたセレクトショップを目指しております。皆さんがね商品を手に取っていただいて幸せな気分になった時、それは必ず生産者にも届いている、それが真のサステイナブルではないかなというふうに私たちは思うわけです。それを風というふうに表現しております。もちろん私小林邦弘のブランドです。旅感も十分伝わるというふうに思います。こちらも概要欄にリンク貼っております。よろしければウペポのサイトご覧いただき、ね、旅感に浸っていただき、そして商品を手に取っていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。インスタグラム、ツイッターも合わせてフォロー拡散お願いします。そして最後に私小林邦弘の LINE アカウントのご紹介です。こちらでは主に経営者、そして事業主の方へ向けてですね、 YouTube では発信していない海外ビジネスについての情報、こちらをお届けしております。もちろんね、経営者の方だけでなく、これからチャレンジしたいという方も大歓迎でございます。概要欄に LINE のリンクも貼っております。よろしければ合わせてご登録お願いいたします。今回は以上になります。最後までありがとうございました。